どうも、こんにちは、ヒカルです。マイライフ前回の続きからやっていきたいと思います。ちょっとね、前回ね、びっくりするぐらい打たれたんで、防御率がね、恐ろしくなってます。そして開幕から負けてしまうという哀れな結末なんで、今結果を迎えてるんでね、ちょっとね、もうね、自分で投げたらね、多分ね、僕打ち食らえそうなんで、もう次からやっぱオートできます。やっぱりオートがね、一番いいですね。まあ、投げたくなったら投げようかなと思いますけど、まあ、基本的には自分で投げずに行く方がいいかと、気づきました。まあ、もう彼女と交流を深めます。うん、どうしようかな、うん、待ち行こう。これは30万、行こう。 OK、あ、指輪買わな、それプロポーズの。プロポーズの指輪買わなあかん。あ、だから調子悪いのも上がんな、多分。絶好調したい、早く。絶好調しよう。まあ、とりあえず。絶好調大事やな、それは。うん、それはそれは大事やからな。うん、とりあえずな、もうな、勝てよ。よし、来た！ナイス！いやー、いいね、いいね。一勝目、一勝目、一勝目。神様、仏様、1。チュイーン。お、調子上がった。いいね、いいね。よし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 、5連勝。いいね。いいよ。大事やからな、最初らへんで。みんな集まれ。お、花火大会。調子上がれ。オッケー、いいよいいよいいよ。ちょっと力も取れる。熱いな。休養。とりあえず、ゆっくり休んで、そして、大事なことは、ゆっくり休んで調子を上げることよ。おし、いいね、勝てよ。俺の活躍も大事だけど、チームの優勝も大事やからな。優勝すれば年俸絶対上がるからな。よし、高級ブランド品店。ここで指輪買っとこう、指輪を。指輪、指輪。購入。うん、1億。やばい。ピンクダイヤモンドリング？ピンクダイヤモンド？なやこれ。とりあえず買っとこう。買っとくべし。あ、これ買っとこう、絶対。フレグランス。買うべし。いや、1億の指輪買うとかやばいな。うん、いいね。勝てよ。勝つんだぞよ、光る。いけ。よし、6失点か、でも。まあいいか。まあ、2勝目あげたらいいやん。もう、オッケーオッケー。何点取られてもいいわけよ、勝ちゃ。勝ちゃいいんだよ、勝ちゃ。防御率も下げていかない、やばいな、ちょっと。防御率大事やから、急速練習グワーン。全然わからんな。オリックスがめっちゃいい感じで勝った。今やばい。オリックスいいね。あ、負けたあかんねん。西武戦大事やで。勝っていこうぜ、勝っていこうぜ。お出かけ、どこ行こうかな。うん、どうしようかな。とりあえず調子上げたいから、とんかつか、ちらし寿司か。うん、どうしようかな。お好み焼き食べに行こう。4万ぐらいだ、どうせ。4万のお好み焼き食べに行こう。2万、安い安い。いいね。もぐもぐ。てれん、てれん。よしよしよし、いいね。お好み焼きいいな、やっぱり。粉もんうまいな、粉もんは。とりあえず今週は、とりあえずちょっと最初の出だしがちょっとミスったな。あれさえなければやばいスタートやったんやけどな。しくじったが、よし、来た、ナイス。いやー、いいね、いいね。9回0失点でかい。いいよいいよいいよ。オッケー、オリックスめっちゃ勝つやん。勝ちまくりやん。おお、いいね、いいね、いいね。オリックスの、この、調子の良さな。まあ、前半戦大事やから、前半で、勝っとったら、大事やな。いいわけよ。レベル4。全然ポイント溜まったか溜まってんか分からへんけど。カーブならやしな。
キャイオリジナル。グワーン。もう分からんな。ポイント上がったか上がってんかな。よし、来た。やばい。5連勝。いいね、いいね、いいね、いいね。いや、オリックス、あかん負けだ。いや、でも、まあまあまあ、俺がおるから、俺の登板の時絶対勝つから、勝ったらほんまもう困るで、マジで。粉もん食いに行こう。よし、お好み焼き屋が1万円は調子もアップ、体力もアップと。そしてなおかつ安い。2万って安いんか分からんけど、安い、とにかく。よしよし、いいね、いいね、いいね。絶好調なの、絶好調。あかん、やばい。勝たなあかん、勝たなあかん。ここで一気に突き放そう、とりあえず。っていくしかないから、とりあえず勝とう。勝てよ、勝てよ、勝っちゃうよ。よし、来た。勝った、いいよ。4勝目、4勝目早いぞ。俺の4勝早いぞ。でほんま最初のつまずきだけ謎だったな、ほんまマジで。あれは、ミスったな。俺の実力不足でやられたな。今ほんまやったら5勝しとはずないけどな、開幕から無傷の5勝やったわけ やったのにな。惜しいことしたな。まあいいか、まあいい。あかん、負けた。うん、きつい。ホークス、また強いな。おし、きた。いいよ、いいよ、いいよ。おし、ナイス、ナイス。よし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 。首位をとりあえず取っとくべきや。ドライビング、こう、ドライビング。仲間と乗る。高級会社。これ彼女誘われるのかな、ドライブに。マジか。おお、いいね。調子アップ。調子上げていこうぜ、調子を。硬く、お好みよくいくか。これが一番、あ、ええな。うん。いや、食べよう食べよう。2枚、安い安い。安い安い、そんなもん。お好み焼き2枚ってめっちゃ儲かれるな、この店。買うやつおったらの話やけど。単価めっちゃ高いからな、お好み焼きで。2万って。恐るべし。恐るべし、ぼったくり。よし、ガールフレンド行こう。ガールフレンド行こう。光くんなのだ。海辺行こう。海辺が一番いいかな、金かからんしな。うん。そんな気がするぞ、俺は。また今度。プロポーズ焦ったらあかんからな。1億の指輪で振られたら終わりやろ、もうその時は。Gエンドやで、マジで。お、来た、ナイス。いいね、いいね。え、そんなことある？独創的な味だったって。どんな味よ、それ。そんなことあるんかい。この野郎。よし、まあ、デートしよう。あ、マジかマジかマジか。まあ、オッケー、評価上がりゃオッケーよ。まあ、結婚して子供も欲しいな。ヒカルジュニア作ろう。よしよし、オッケーオッケーオッケー。ルーキーなんて興味ないからな。もう自分のことしか興味ないから、俺は。今年はとりあえず防御率2点未満か。まあいけるやろ、2点は。多分俺が投げんかっていけそう、2点は。よほどじゃないと2点は、うん、多分いけると思うな。嬉しいのだ。オッケー。とりあえずっていうか、逃げ機俺持っとったっけな。逃げ機オッケー持っとるな。うん、170キロまでちょっとですね、これでも。この特殊能力と、まあこれでスタミナかコントロールどっちか S 行こうと思うんで、S 持ちの170キロ。いやー、憧れてた投手がやっとできそうです。勝てよ。よし、来た。いいね、いいね、いいね。よしよし、防御率下げていこうぜ。よし、5勝。いいね、いいね、いいね。いいよ、いいよ、いいよ。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。どんどん達成していこうぜ。
よし、オリックス勝ちまくり。もう開幕からのこの最高のスタート、ゴキブリダッシュ かましとるで、ほんまオリックス。ゴキブリダッシュ、通称ゴキブリダッシュ、ゴキダッシュ、いいね。よしよし、ブロガーやからブロコシしようかな俺は。ご当地の文化、どうしようかな、虹の声書くかな。マジでレスない、なことあるんか。うまくた、マジかー、勝ってほしかった。この勝て、勝とうぜ。よし来た、ナイス。よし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 、悪くないぞ。休憩休憩、きっちり休憩を取って万全の体勢で向かうと。よし来た、ナイス、やばい。いやー、オリックスがめっちゃ勝つ。おー、いいねいいねいいね、勝ちまくりよ、こんなん勝ちまくりやな、これもうポケモンやね、これ。仲間を増やしてやほんま、次の街行きたいな。てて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 て、本屋か、いらんな本屋は。あ、ホテルか、どうしようかな、早く開けとこう、とりあえず。とりあえず今年は結婚したいから、とりあえず評価を上げときます。よしよし、6勝いこう、6勝目、最速の6勝目いこう。てれれれれ、ガチャ、オッケーオッケー、いいよいいよ。よし行こう、きっちりさばいてくれ。よし来た、ナイスナイス、2失点6勝目、いいねいいねいいね。いやー、オッケーオッケーオッケー、2失点ぐらいだったらいいで、しかも勝ちまくり、めっちゃやばいやばい。もうゲーム差5ゲーム差やばいな、2位と5ゲーム差って結構えぐいな、この差なかなかなれんっぽいな。うん、商店街、味噌カツ、うわ味噌カツうまっそう、行こう、絶対やめ味噌カツ、めっちゃ高級料理店っぽい味噌カツ屋が、4万食べちゃうぜ。もぐもぐ、おおいいね、おおコントロール上がる、おめっちゃ調子上がるやん、やっぱ味噌カツええわ、味噌カツうめ、絶対うまい味噌カツ。投手部門、防御率0割0分0厘、やばいな、だから0割0分0厘って呼ぶんかすら分からんけど、あれ多分そうなんやろうけど。オリックス勝てよ、あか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 、やばい、地道に急速上げていくか、もう。おし、ナイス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 、おーし、わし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 、この5ゲーム差保っていこう。楽天と14ゲーム差になるとこかな、楽天はもう眼中にないから、今年は、今年はな、もうオリックスの俺の年やな。開幕から負けたけど、あと全部勝つと、全部勝っていこう。食事、食事行こうかな。あ、全部行こう。もう高いとこ、高いとこ行こう。お、和牛ステーキ。いいね、いいね。大トロ、大トロ苦手だぞ。コース料理で大トロが苦手でやばいな。プロポーズいけるかな？まあ、いやいやいや、また行こう。また今度しよう。うん。ここ焦った負けやから、俺は。俺は焦らんぞ、俺は。もう誕生日やんか。よし、来た！ナイス！いいね、いいね、いいね。よし、防御率めっちゃ減ったぞ。そして7勝目。やばいね。オッケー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 。ピンポーン。お、次惜しかったんか、やるやん、いいね、彼女いいね、自宅帰ろう、自宅帰ってのガールフレンド電話や、
テレレレレ。よし。まあ、固く海辺で評価上げよう。よし、来た、いいね、いいね。オッケー。よ、ヒカル。いらんわんなもん。いらねえんだよ、奥井。負けた。接戦か。よし、来た。ナイス。もう勝ち越しで終わろう、勝ち越しで。とりあえず。余裕余裕、マークされても余裕、振り切れるから俺は。プレイヤーズデーだ。いいね、いいね。クソ負けた。しかもプレイヤーズデーなのに出えへんって謎やろ。もう惜しいね、勝った。よし、でかい。もう一個ずつ買っていこう、一個ずつ一個ずつ。もうその気持ちが大事やから。よし、彼女行こう、彼女。うん、どうしようかな。公園行こう。オッケーオッケーオッケー。そろそろ行けそうな感じ。遠くの前に立った。評価見よう、とりあえず。評価多分半分より上やったらいけそうなんだけど、分からんけど。データ。周りの人。彼女、彼女。あー、まだちょっと足りんな。7、8行ったら行くかな。味噌カツ行こう、味噌カツ。お好み焼き行こう、お好み焼き。2枚からな、お好み焼きは。2万でこれのうまさ。いいね。もぐもぐ。ペレンペレン。よしよし、回復。来たぜ。勝つ！マジか！一失点で勝てへん。終わったやん、これ、マジで。マジか。チームの打撃力やな、これもう。打力がちょっとヘボすぎた。くそー、今の一失点で勝てへんの痛いな。あー、絶対勝たなあかんもんな。一失点やったら。それ打線が強力なとこ行きたいな。やっぱ行くとしたら。オリックスを日本一導くのが俺のとりあえずスターの使命やから、俺はスーパースターやからさ、やっぱ。スーパースター光るやから、とりあえず、まあ、優勝まで日本一まで導いて、優勝と日本一ダブルで成し遂げて、その後に好きな球団行こう。うん。オッケーオッケーオッケー、いいよいいよ。お。当然。1位は当然、オールスターの。さよなら勝ち。やばいな。めっちゃ勝つやん。オリックスのこの快進撃やばい。半端ない。半端ない快進撃見せてるぜ。てれん。おー、いいね、いいね。この接戦制するもんな、これ。いつも接戦で負け取ったわけやもんな。おー、めっちゃ勝つやん。やばい。もう、止めれへんぞ、これは。この勢い止まらんぜよ。止まんねえよ、これは。この勢いやばいな。この勢いのプロポーズ締めたろうかな。一平締めたろうかな。まあ、1億の指輪やからな。さすがにいけると思うんやけどな。うん、プロポーズは食事ってからやな、基本は。高級レストランで食事をしてから、スーパーセレブコース行くでしょ、もちろん。お、いい、整備の。いいね、美味しそう。大トロ。大トロ見て出してくれな、ここ。そして、伊勢海老。食べたかな、さっきほんまに。17万安いな。安く感じてまう、もうこれが。プロポーズ行く！何？そう、まだ足りんか、評価が。やっぱ5はいるな、やっぱり。7ぐらいいるんかな、やっぱり。まあ、頑張るか、とりあえず。まあ、積み重ねが大事だから。よしよしよし。頑張って、ちょっとずついこう。ちょっとずつな。焦らずに行こう、焦らずに。確信してから行こう。
し、行くぜ。電話しよう、電話しとこ。てるるるピッ。もしもし。マジかー。うざ。スーツうざ。お。いいね、いいね、いいね。てるてててん。セリーグ興味ねえわ、俺。バレンティンやばいね、やっぱ。おお、いいね、いいね。すげえな。5勝か。俺何勝ったっけ ?6 勝くらいしとったかな ?7 勝かな。そう考えるとやばいな、やっぱ。オッケーオッケーオッケー。よし。はい、というわけでここで一旦切ります。また続きぜひ見てください。ありがとうございました。